違いますね。俺はもしあんたがやったって証拠を見つけたら手を引くのか？いや、それを検察に渡してあんたを無所に送らせます。ふざけんな！てめえは殺人鬼だって無罪にしたんだろうが！おい、八神。3年前、少なくとも大久保新平は無実の可能性が高かった。だから俺も信じることができた。でもその後大久保は恋人を刺して火までつけたじゃないか。ターボ、あん時お前は無罪取るって手柄に目がくらんだんだよ。だから人殺しかもしれねえって男を野放しにした。だろ？正直に言えよ。疑わしきは罰せずですよ。なら焼き殺された娘の親にもそう言ってみろ。それができねえから逃げたんだろ。弁護士って仕事からよ。事件の話に戻したいんですが、構いませんか？ああ、いいぜ。お前もいいな。分かったよ。続けてくれ。失礼しました。では、まず被害者は協励会組員で、名前は久米俊郎、年齢は34。12月4日の早朝6時、ゴミ捨て場に死体があると110番通報がありました。事件前に頭は被害者と揉めてたそうですね。ああ。警察は何か言ってませんでしたか？他にも頭を逮捕するだけの証拠があるとか。そんなもん俺にわかるわけねえだろ。なあ、新谷先生。ただ警察にどんな証拠があるか今の時点では弁護士にも開示されません。起訴前は羽村さんの話だけが我々の頼りでして。そうかよ。それじゃ八神、お前から羽村さんに聞いておきたいことは？被害者の久米とはどこで揉めてたんです？すっぽん通りにアムールってクラブがある。その店先だ。俺は組の若いもん連れてた。そん時に協励会と睨み合いになってよ。ああ、そいつが久米って野郎だった。喧嘩ふっかけたのは頭の方から。ああ、関西の下っ端にでかい顔されたんじゃメンツが立たねえ。それに俺もまあまあ酒が入ってた。それは何時頃です？9時過ぎだ。久米と睨み合いになった後はそれで終わりですか？いや、野郎が逃げようとしたのを捕まえてよ。アムールの中に引きずり込んだ。は？いや、口論って聞いてましたけど、じゃあ羽村さんは大勢で被害者を拉致した？ああ、アムールはうちの組でケツ持ちやってる店だ。で、中にいた客は全部返してよ。しばらく久米に焼き入れてた。ただ殺しちゃいねえ。その後、奴は裏口から叩き出してやった。俺もそのまま店を出た。12時よりは少し前だ。なるほど。すると被害者はあんたらに無理やり拉致され、朝には目をえぐられてた。俺が警察でも頭を逮捕しますね。警察でこの事件担当してるのはなんて刑事です？カムロ署組対の黒岩だ。新谷先生なら知ってんじゃねえか？敏腕というより剛腕って評判の刑事です。前にあった協励会の殺しも担当してたはずで。ヤクザをへとも思ってねえ。気に食わねえデカだ。被害者の身元は確か久米俊郎34歳、協励会の下っ端だ。久米はカムロ町に一人でいたんですか？抗争中の関西ヤクザが敵地で一人きりってことは。ああ、もう一人連れがいた。野郎の兄貴分だろうが、名前は知らねえ。協励会の人間は合わせて2人か。
こっちは俺を入れて松金組が5人いた。久米の兄貴分はアムールに連れ込まなかったんですか？その前に逃げられた。奴も死に物狂いだったからよ。頭のアリバイはどうなんです？まず被害者の死亡推定時刻は？深夜2時から3時の間らしいな。その頃どこにいたって、取り調べでしつこく聞かれた。実際どこにいたんです？サウナだ。カムロ町のサウナ御殿。朝までずっとな。ただしそれを裏付ける証拠証言はなしですよね。あれば今頃逮捕されてない。そういうことだ。ふざけた話だがよ。今聞けることは大体聞けた。わかった。よし。八神、お前はこの後サウナ御殿に行ってくれ。一応店員に羽村のアリバイを確かめろ。了解。もしアリバイが証明できりゃ裁判するまでもねえんだがな。明日報告してもらうぞ。こっちから連絡する。どうも、サウナの人ですか？はい、いらっしゃい。どうぞ。いや、客じゃないんですけど、少し話せます？ん？何？この間ヤクザが殺された事件のことで、死体の目が抜かれていたってやつ。ああ、刑事が聞き込みに来たよ。事件の時犯人がうちに来てなかったかって。あんた何？記者かなんか？まあ似たようなもんです。それで松金組の若頭で羽村って言います。事件の日彼こちらに来てませんでした？警察にも行ったんだけどね。あの夜受付は俺がやってたんだよ。まあでもどんな客が来たかなんて覚えてないね。客の出入りは多いんですか？終電まではね。うちはさ、始発まで時間潰しに来る客ばっかなの。そうすると夜中は入店の客だけ。帰る人はまずいないのね。あの晩もそなるほど。じゃあ夜来た客はみんな始発までいたと。つまり羽村の入店さえ確認できればそれがアリバイになる。そうそう。警察もそんな風に言ってたよ。店の中に防犯カメラはないんですか？客の出入りをチェックするような。あるけど、うちは3日で録画消しちゃうんだよ、自動的に。だから警察来た時にはもう消えちゃっててね。そうですか。わかりました。お忙しいところどうも。ねえ、いつもここに立ってんですよね。12月3日の夜サウナ御殿に入っていく客とか見てません？ねわかんない。やだ、超ウケる。あ、少しいいですか。12月3日の夜サウナ御殿に入ってったヤクザって。なんだいそりゃ。そんな昔のこと覚えてるわけねえだろ。仕事の邪魔だよ。言った言った。またあんたか。もう話せることはないな。俺もこの年だろ。客の顔なんていちいち覚えてられないんだよ。今どこにいるんだ？あ、少しいいですか。12月3日の夜サウナ御殿に入ってったヤクザって。俺のことなんて誰も気にしてないんだから。俺だって周りなんか気にしねえよ。ちょっとすいません。12月3日の夜サウナ御殿へ入っていったっていうヤクザがいるんですけど、何か見てたりしないかな。この羽村って男なんだけど。さあ、知らない人だね。この町はヤクザいっぱいいるから。でも3日の夜ヤクザっていうと、なんかこの辺でホストが顔殴られたとか騒いでたな。ヤクザに？ああ、大した怪我じゃなかったみたいだけど、12時とかもう少し遅い時間だったかな。事件の夜ホストを殴ったヤクザがいた。
ただ俺が見た時にはもうヤクザいなくなってたし、ホストも少し騒いですぐ消えちゃった。どう？今の話なんか役に立ちそう？そのホストがどこの誰とかはわからない。わかんない。だってホストってみんな似たような顔してるじゃん。今そいつの顔見ても多分思い出せないかな。他にそのことを知ってる人は？さあね。